空を貫いて地球を打った雷は我ら幼い人類に目覚めてくれと放たれた。マクロスマクロス惜しくたった若者は愛する人をかばいつつ旅立つ日々を戦い開く Will love me tomorrow 闇を切り裂き飛びゆく先は遠く輝く青い星ゼントラーディ軍からの亡命者によって共存の可能性が見えてきた。そこにほのかな希望を見出したミサは統合軍を説得するため地球へ降りる決意を固めた。ほらシャキッとしてミサ。そんな顔してたんじゃ説得できるものも説得できなくなるわ。そう、それでいいの。地球へ行くことを一条中尉に知らせたの？いずれ分かることだから。シャトル発進準備完了しました。15分後に発進予定です。ゼントラ D 側の様子はどうだね。 A4 ポイントから動く気配を見せていません。変化なしか。このまま攻撃してこなければいいが。艦長落ち着かないわね。あっちはもっとすごいわよ。ほらほら、バルキリー・バイオレット中隊、今から順に着艦してください。調子はどうかね、シャミー君。艦長、申し訳ありませんが指示を出してる間話しかけないでください。いや、こりゃすまん。ほんと、艦内は禁煙です。もう忘れちゃってる。護衛中隊、3分以内に発進準備完了してください。早瀬隊員の代理はシャミーか。大丈夫ですかね、あの子。ドジだって噂だから。ファーストパック付きか。そろそろ行くわ。しっかりね。これは通信機？はい。艦内の電話回線につなげられるかしら？音声だけでよろしければ OK です。一条ですが。回線つなぎます。もしもし。早瀬です。大尉、俺今日非番なんですが。任務とは関係ありません。どうしたんです？あなたにはお別れの挨拶だけはしておきたくて。別れの？私これから地球に向かいます。今までのデータを持ってゼントラーディ軍との戦いをやめるよう統合軍総司令部に説得に行きます。ちょっと、俺そんなこと聞いてませんよ。私だけ地球に戻れたとなれば艦内の民間人たちに動揺を引き起こすかもしれません。軍人は特権を使って地球に戻れる、そう誤解します。ですから極秘に。大尉、今どこにいるんですか？
地球に行ったら二度とマクロスには戻れないかもしれません。ですからあなたに挨拶だけはしておきたいと思って。タイ、どこから電話かけてんですか？一条注意。マクロスに亡命してきたゼントラーディの人たちを頼みます。まだ彼らのことを理解していない人たちが大勢いるんです。彼らの力になってあげてください。それでは。タイ？もしもし、早瀬タイ。連絡シャトル護衛中隊発進します。あれか。艦長、敵軍の一部が急に移動開始しました。シャトルをキャッチした模様です。シャトルの進路を変更、敵を回避するんだ。了解。敵襲です。進路変更します。敵一時方向より接近中。4番機、5番機、6番機は3回して敵を食い止めろ。了解了解。大将、敵軍隊進路変更しました。やったね。野郎ども、出撃だ。2時情報より敵ポット軍出現。シャトルに急速接近中。5番機6番機ラムダ034ポイントに向かってシャトル本体に合流してください。最初のはおとりか。護衛中隊が増援を求めています。シャトルが捕まってます。敵ポットおよそ60機。増援部隊を送るのに何分かかるんだ。全速力で20分です。シャミ君、ルビーダックを出動させろ。ルビー？整備班にはそれでわかる。早くするんだ。パイロットには一条注意を。もっと飛ばせ。間に合わなくなるぞ。分かってます。一条機目的地はラムダ032ポイントです。そんなポイント聞いてないぞ。それ一体どこだ？一条注意に新しい暗号表を知らせてないの？まさか非番の一条注意まで出撃するなんて思わなかったんです。すいません。一条注意、前の暗号表で伝えます。 A3102 ポイントへ至急直行してください。了解。やっと30機か。あれか。行け。護衛中隊より入電。敵ポットを排除。これより帰還する。シャトルの護衛は一条注意に引き継ぐとのことです。ああ、疲れちゃった。早瀬隊の代理なんてもうこりごり。あら、シャーミーったら暗号表でミスったくせにもう元気になってる。まあ今度のことでシャミ君もいい勉強になったろうから、そこいらで勘弁してやったらどうかな。ということだそうです。はーい。一条注意より通信入ってます。だいぶひどくやられたみたいだけど大丈夫ですか？ありがとう一条くん。助かったわ。戻ってこれないかもしれないって言ってたけど。ゼントラーディ軍のことを知ってる生き証人ですもの。本部がすぐに返してくれるとは限らないわ。親父さんが東郷軍の提督でも？父の力を頼ってまで特別扱いしてほしくないの。大気圏だ。護衛を感謝します。
お礼言うのこっちの方だよ。あんたのおかげで今まで随分助けられたしね。今まで随分文句言ったけどさ、あんたの完成指示大したもんだよ。そろそろ大気圏に突入します。じゃあシグナルだわ。貴君の目的の達成とマクロスへの無事帰還を祈る一条光。提督、お出迎えの用意はよろしいでしょうか。うん。4号エレベーターでお待ちしております。ご苦労。提督、シャトルの到着時刻が20分ほど遅れるとのことです。管制室に一旦引き返して待たれては。構わん、ここで待つ。暗いな。あれじゃまるでお通夜だ。一条注意、落ち込むのまだ早いですよ。早瀬隊きっと戻ってきますよ。大尉のことなんか考えてもないし落ち込んでもないよ。とにかくこんな時は気晴らしに行くのが一番ですよ。さあ行きましょう。ここで気晴らし？注意だったら相手にとって不足はなし。さあやめとく。俺今日お前に勝てる自信ないわ。じゃあ一人でもできるやつやりましょうよね。ミサ。統合軍隊早瀬美沙、グルーノ J グローバル艦長の命により報告書を持参しました。ご苦労。すげえ。よし、それね、隊長、結構面白いでしょう。まあな。いいぞ。店長、16番と7番の台がもうすぐ打ち止めですの。マクロスでゲームセンターなんて始めるんじゃなかった。ゼントラーディの者たちが我々とほとんど同じ遺伝子構造を持つか。この報告書が事実なら我々は考えを変えねばならんかもしれん。では和平交渉を結ぶ方向に軍を説得していただけますか。やってみよう。注意もちょっと練習すりゃもっと取れるようになりますよ。
僕の好みのタイプだ。一つお手合わせ願えないかな。君の代も打ち止めみたいだし。それをかけるなら決まりだ。レベル B でスタートしていい？結構。やるな。すげえ、レベル A だ。なんか面白い勝負やってんぞおい。店長、7番の台のゲーム拡大投影しますよ。勝手にせえ。もらった。これはこのだったら教えといてやる。マクロスの中にも凄腕が一人いるってことをな。まさかこの男が。美しい。バストは85ぐらい。意外と気痩せするタイプだな。負けた。このゲームで生活していたこの私が。いやー、さすが天才パイロット、見事な勝利ですな。とんでもない。一時は僕の方が冷や汗もんでしたよ。君、よろしかったら名前と電話番号。名前はミリア。電話はない。明日夜9時、幸せの森公園で会ってくれる？承知。さすがですね、チュイ。あんな美人とデートの約束を取り付けるなんて。提督、いかがでしたか？和平交渉を試みようとする方向に傾き始めたよ。よかった。お父様、どうしたんですの？さっきから私の顔見てばかり。いや、死んだ母さんにそっくりになったと思ってな。どうだ、好きな男はできたか？え？そうか。ところで、一体何ですの？私に見せたいものって。見なさいミサ。このグランドキャノンを使えば和平交渉もスムーズに進行するだろう。こいつを発射すれば数万の艦隊といえども一瞬に消滅できる。この威力を見ればゼントラーディ側は嫌でも和平交渉に応じる。お父様、こんなものを使っても無駄です。ゼントラーディ軍の母艦の大きさに比べたらグランドキャノンなんて子供騙しのおもちゃ以下に過ぎません。こんな兵器、戦いを拡大するだけで何の役にも立ちません。武器を使わなくともゼントラーディの人たちは和平交渉にきっと応じるはずです。軍人の血を受け継いだお前が今さら理想だけで平和を語ろうというのか。お前の乗ったシャトルを襲った連中は和平の呼びかけに応じたかね？血液型や遺伝子構造が同じであろうと所詮は異星人同士、たやすく分かり合えるわけはない。お父様。ミサ、同じ地球人がたった一つの統合政府を作るのに何千年間戦争を続けたと思うんだ。
グランドキャノンの発射予定日はすでに決定しておる。和平交渉はその後だ。それで1週間以上も付きっきりだっていうのは本当ですかね、ミメさん。2人が結婚するのではないかという噂が流れてますが。そんなこと考えてみたことも。ミメさん、前の彼氏とのお付き合いはどうなったの？前の彼氏？おとぼけがお上手、東郷軍の中尉さんと言ったらお分かり？光のこと？あの人は単なるお友達よ。お友達？でも以前はごく親しい間柄だったわけでしょ。全く結婚を意識してなかったなんて変ですね。ロリー先輩、結婚って何のことですか？その結婚ってのはな、とにかくものすごいことなんだ。キスなんかよりもっとすごいことやるんだぞ。海軍さん、本当に結婚の約束はないんですね。はい。怪しいな。隠さないで教えてよ。結婚はありません。ただ僕個人としてはそれを前提としていると言っても差し支えはありません。やだ、冗談ばっか。ご挨拶遅なるな。どうぞ。注意、率直に言ってください。このネクタイ似合ってますか？明日のデートに着てこうと思ってるんですけども。光のこと？あの人は単なるお友達よ。こんなところで何考え込んでるの？クローディアさん。民名のテレビ見た？ええ、まあ。でもあなたはいいわ。え？あの子よりもお似合いの人がいるもの。そんな人いやしませんよ。そう？自分で気がついてないだけじゃない？身近にいすぎるからわからないってことがよくあるのよ。だから心を許してわがままの言い合いで喧嘩になる。でも心の底では違うの。私とロイの時もそうだった。そんな人めったに見つかるもんじゃないわ。言いたかったのはそれだけ。こんなところにいつまでもいると風邪ひくわよ。マックスとミリアが3度目の対決の時を迎えた。約束の場に来たマックスの前に剣を抜いたミリアが立つ。ミリアの目には自分を2度までも破った憎い敵の姿しか映っていなかった。次回、超時空要塞マクロスバージンロード。僕はもう追いかけはしない君の走る影の後人は誰も走り続けるゴールはまだ見えない今日の次に何がある明日の先に何がある遥か彼方の光に向けて僕は今も走り続け